北九州の未来を開く地域活性まちづくり、まちおこしの名のもとにさまざまな活動に取り組んでいる北九州。一人の力ではなかなか進まないことも多い。そこでオープンにして実現するための方策を見出し実行する、それが北九企画会議。今日のメンバーはリサーチャーの渋谷武史と、プランナーの岡秀樹と、ディレクターの秋竹正道部長と、プロデューサーの伊藤恵美でお送りします。はい、今日は閉まってますね、4人で。なんか読み方のイントネーション変じゃない今日。いや、途中でね、やべえと思って最後淡々と済ましたね。ね、酔ってる？ね、飲んでないんですよ。なんか今日は飲んでないみたいな言い方やめてください。今日巻き舌系の噛み方したね。これ、うん、なんでだろう。ちょっとね、お盆休みモードですね、うん、あ、そうなんだよね、盆休みなんだよね。なんとなく気分が、うん、すいませんでした。さて、先週の反省、はい、いいですか？お願いします。先週はね、あ、とっても素敵な女性が来ていただきまして、はい、小倉上町の、うん、松永不動産の松永優。違います。佐々さんじゃなくて。あれ、あの村上さんですね。村上智子さんでしょ。はい、議事録上がってる？議事録上がってますよ。上げたつもりで満々でいますよ。村上智子さんです。あ、村上智子さんですね。はい、はい、怒られそう、うん、多分怒られて今聞いてくれてると思うんですけどね。ママの働き方応援隊の、はい、村上智子さんにお越しいただきました、うん、はい、大変素敵な方で、本当に、ね、どちらも素敵で良かったです。そうそう、良かったです。はい、同じ人ばっかり来るといいね。ね、本当も、うん、あの、こう場がこう華やぎますっていうか、華やいだね、華やいだね、うん、はい。で、お話はあれ、僕記事録上げてなかったでしょ。すいません、ごめんなさい、僕が手元にあります。失礼しました、うん、でもそれは部長が悪いんですよ。あ、そうですね、うん、よく分かったけど。ちょっと待ってね、はいはいはい、お話はいろいろ多岐にわたりまして、はい、ママの働き方で赤ちゃん、うん、が先生になってっていう話とですね、はい、それからあと何でしたかね。赤ちゃんを、うん、赤ちゃん先生で、その結婚を、うん、結婚率伸ばそうとか、そういうお話もありましたよね。そうですね、うん、私はだから先週、私はもうその話に聞き惚れて、はいはい、舞い上がってしまう、はい、聞き惚れて舞い上がる、こんな状態ですね。でもね、何も覚えてないじゃないかって話。赤ちゃん先生に、うん、参加することによって、うん、ママの意識も変わったっていう話もありましたね、はい、働き方の意識とか、はい、やはりその働くっていう意味を持つお母さんと、まあ、そうじゃないお客さん、うん、お母さんに分かれるっていうことで、うん、意識を変える女性も現れたっていうお話もありました、うん、ありましたね、はい、はい、すごい、ちゃんと覚えてますね。覚えてます、もちろん。僕今一生懸命ファイトを検索中、はい、女性のことだとやっぱりそういうふうに、うん、同じ視点というか、はい、ね、うん、共通の意識で、はい、こう腹にも落ちやすく、はい、記憶にも残りやすくってことでしょうね。いやいや、私はどのゲストのお話もちゃんと覚えてます。私先週 の、 あの話の中で、はい、多分相当昔風な考え方の、あ、もう代表格みたいな、そうですよね、じゃないですか、はい、だから家ご飯作りませんとか、うん、洗濯しませんとか、はい、そういう意識の塊のもともとがあったじゃないですか、はい、そうですね、うん、この前のお話でそれが分かりました。いや、分かったでしょ、うんうんうん、だからどうしてもこう上っ面の聞き方になっちゃうかね。どうなんですかね、うん、ちょっとこう上っ面上っ面じゃないでしょ。ちゃんと聞いてたけど、ちゃんと聞いてますよ、ちゃんと聞いてます。落ちてこなかったっていうのはあるかもしれない。いや、落ちてきてる、その時落ちてきたんですよ、うん、でもなんかそのまだ心の変革までいってない。あ、そうですよね、うんうん、だから長い歴史の中で培われた、うん、この固定観念っていうのが、うん、はいはいはい、世の中の
この男性社会っていうのを私自身が表してんだろうね、うん、あ本当だ。その時は、うん、その時は、うん、そうよねそうよねっていうことを言うのに、うんうんうん、全然心変わってないみたいな。そうですよね、やっぱり行動をしないと心も変わらないからですね。だからそんなに今日そういう、うん、先週の例えばベージービーステップを、はい、ベイビーステップを、うん、今日帰ったら、はい、茶碗洗おうとかにすげえよかったんよ。本当だ。そしたら洗ったのに洗って、うん、茶碗洗って、はい、で布団あげようとか、はい、洗濯物畳もうとか、はい、にしとけばよかったんだよね。ね、本当だ、はい、やっと出ました、はい、じゃあでウェブにも開けました、開けました。公式版お願いします。公式版、はいはい、先週は、NPO 法人ママの働き方応援隊、はい、村上智子さんにいらっしゃっていただきました。はい、だいたい今話していただいた通りなんですけれど、うん、赤ちゃん先生のお話から始まって、うん、男性女性のあり方、結婚のあり方っていうところをお話しいただきましたと、はい、でその中でまとめとしては自分の枠組みの中にはまり込まないでいろんな考え方、うん、体験に触れることがとっても大事ですねと。でその中で、はい、新しい体験をしていく中でお互いの信頼関係を作っていくことが新しい可能性につながっていくし、うん、チャレンジしていく環境にもつながっていくんだよと、はい、でなぜかベイビーステップは婚活に参加しよう。そうでした、うん、そうそう、私たちでも参加しようだったのか。そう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 でキーワードは婚活でした、はいはい、まあ、男性的な考え方女性的な考え方いろいろ触れる場所っていうことなんだと思いますけど、はい、そうか、婚活参加した人知ってたらちょっとびっくりしますけど、ダメな人の方が多いそうですよね、うん、唯一できるのは私ですからねした？してない。今度しよう。誘われなかった、うん、誘われないといかないんじゃダメなんですか。だってどこでやってるかしらどこでやってるかしら、そこはこう調べてね、はい、味分でね、自らそういうチャンスを求めていく、うんうんうん、姿勢は必要だと。そっか、ね、だと思いますね。せっかくのベビーステップっていう、うん、せっかく行ったんだからみんなでもそんぐらいのことはしないとはね、サポートしてくださいよ、うん、まあいいや、はい、はい、そんなわけで、うん、今週いつにも増してグダグダなオープニング失礼いたしました。お盆ですからね。お盆ですからね。そうですね、ちょうどもう半分ぐらい来た頃じゃないですか、うん、この番組の、うん、今日で27回、うん、はい、じゃあだから27だから、まあ、半分超えてますね。1回半後半戦第1回目ですよ。お、うん、だからあと半分で終了予定ですから。そっかそっか、まあ、ちょっとこう息抜き、お盆だし今日行けない、うんうん、ちょいちょいやってますけどね、息抜きしすぎじゃないですかね。お盆ですから。あ、そうかそうか、まあでもね、ご先祖様もやっぱり、うん、はい、そうですよ、近くにいらっしゃいますし。今日のテーマは何、今日のテーマは何ですか。なんか僕に頼るのやめて本当、あ、多分、ちゃんとプランナーが提示してくれるはずですので、うん、お願いしていいですか、はい、そうですね、まあこの間整理したような気もするんですけど、うん、まあ、その全体としてまあ今回までいろいろずっとこうお話を伺いしてきて、いろんな観点があったと思うんですね、うん、はい、でそういうところに触れながら、まあ、ちょっと一度こう、整理整頓しつつ、はい、で新しいこういう展開今度あったらいいなみたいな話もしていきたいし、うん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 、それからあれですね、今この間ちょっとね、クラウドファンディングとかで、はいはい、始めた、うん、まあ、この北九州にそういうのもできたりして、はい、でそういうのをこう、まあ、新しいね、こう、うん、登壇したりするとかっていう場ができたりとかしているので、うん、まあ、そういった新しいこう場を育てていくとか、うん、なんか新しいこう育てていくみたいな観点っていうのを、まあ、まさに全体の流れとして後半はマーケティングっていうのが一つテーマだったと思うんですよ、はい、うん、いう観点も交えてちょっとお話とか、うん、皆さんのお話を聞きたいなと思ったりするんですが、はい、今村上智子さんからメッセージ入ってます、はい、お盆で呼びが分からなくなってたけど今日ですねラジオ立ててまあ幸いのことに聞いてなかったんじゃね。本当ですかね、後でユーストリームで聞かれて村上智子さん今日は本当ね、うん、先週の村上さんのお話で盛り上がってましたよ、はい、ユーストリームで流れるから意味がないそれそう、うん、意味がない、最初から聞けちゃう、うん、消せないの、
消せない、うん、真面目に、まあ、消せないって、うん、お詫びしておきます。はい、ごめんなさい。そうそう、ね、うん、まあそんなわけで中に行きましょう、はい、行きましょう。で、うん、部長、なんか、私的にはですね、うん、まあ、一つの区切りとして、うん、やはりあのクラウドファンディングの、うん、そのライブアクトがあったっていうのは大きな意味があると思うんですね、はい、ええ、うん、ですからあの、まあ、先週になりますから、先々週になるかな、もう先週ですね、うん、これがこの番組の、まあ、中間点であったっていうことがある面大きなところ で、うん、で後半戦に向かって今度また、次の機会があるじゃないですか、うん、はい、でこの番組からそこに出るような人が生まれてきたりとか ね、 いいですね、そういう流れもあるだろうし、うん、で、うん、あとマーケティングの面に言えば、このクラウドファンディング終わってからはですね、あの実は YouTube の、うん、あの再生回数ですね、はい、で、私とそれとあの大和、うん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 、貝原が結構再生回数が上がっていってるんだけど、はいはい、でこれどう見せるかっていうのは確かあって、うん、あってですね、うん、その後 YouTube をそのなんかな、シェアシェアでこう話題になってるわけじゃなくて、はい、知ってる人は基本見てるんで、うん、そうですね、でも私とか海原君は知ってる人が見てるわけで、はいはい、でもまあそれを本当に見るようにしなきゃ見ないっていう話なので、はいはい、そのあたりがやっぱりこのマーケティング的にはこのクラウドファンディングのことに関しての、うん、ことに関しては、ああ何してるかなっていうのは、彼が何してるかなっていうのはすごく興味があったりする、うん、あ、なるほどね、どこに基礎票を持ってるんだろうかっていう、基礎票の勝負だと思うんで、うんうんうん、とは思って見てます。ね、あの彼はいろんなところでマチコン、それこそ婚活じゃないですけど、うん、あのね、やってますから、はい、そういうところに各地に彼の、まあ、ファンがいらっしゃるというのが一つは大きいかなと思うんですけど、はい、でもやっぱりこう彼のね、まあ、ちょっと裏話も今日ここでできると面白いかもしれないのであれなんですけど、うん、まあ練習をですね、うん、されてましたね、まあ、これあの練習っていうのはその、うん、なんて言うんでしょう、まあ、熱量も含めてやっぱりこう上デザインしてちゃんとこうね、うん、あのっていう、まあ前日までみんなね、うん、和也君に立って4時ぐらいまでやってましたからね、寝てないです、うん、私ね、勢いで、うん、あのライブアクトに関しては、うん、あのやっぱ印象途中で抜けて出てきたのもあったので、うん、現場で聞いてない方ともいるんだけども、うん、まあびっくりしたのはあの貝原さん、はい、うん、彼にはびっくりした、うんうんうん、本当に練習してると思ったのがよくできたと思うし、まあ、ああいうスピーチ系では原稿は丸暗記しろっていうのは、まあ、基本中の基本、鉄則中の鉄則だと思うんだけど、はい、なかなかそれができなくて、はい、私みたいにいい加減に現場でやっちゃうんだけど、うん、彼はほぼもう丸暗記に近い状態まで持っていったでしょ、うんうん、だからほとんどあのスライドを見ることなしに前を向いて喋ってたのよ、うん、そうですね、サッカーと一緒ね、ボール受けたら前を向けっていう、うん、そんな世界ね、うん、あれは、うん、あの現場で見てて、はい、その一緒に事前に練習した時と全然違うっていうのが、はい、あ、本当ですか、うん、そうですね、ね、あれはすごかったね、彼は、それはこの人はやるなと、そう、でもね、私はそのね、うん、もともと存じ上げないんですけど、彼らしい言葉で表現で動きだったなと思うんですよね、うん、すごくキャラクターにぴったり言葉と動きがマッチしてて、はい、その練習をしたっていう感じを出てなかったというか、そうそう、もともと上手な人だなっていうイメージがね、そうです、そうです、付け焼き刃じゃないぞという感じはしてた、うん、そうです、そうです、うん、構成もある、まあ、スピーチのことを言えば、うん、彼の弱点である、これ言っていいのかな、うん、彼の弱点である字の人じゃないってあるじゃん、はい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 、北九大卒だから字の人なんだけど、うん、実際は広島 で関東で活躍されてとかいう話なんで、うん、字の人じゃないっていうところをうまくカバーした構成にしてきたね、そうですよね、本当本当そう思いました、これは素晴らしい構成をしてきたなという気がしてます、うんうん、今回やっぱりクラウドファンディング のプレゼン、うん、みんなプレゼンうまいなっていういろんなとこから声が
聞こえるんですね、うん、で同時にあれを見ちゃうと、うん、次出そうかなと思うのは気合いがいりますねっていう、うん、いや でもね私あのそうなんですよっていう話でお返ししたんですけど、うんうん、やっぱりその公然と話をするというのはそういうことだと思うんですよね、うんまあ、それぞれそのスタイルはあると思うんですけど、うんうん、あの仕上げてくるというか、うんうん、あのいろんな角度からやっぱりこう見て検討してくるというか、うん、やっぱりそういうこうことが重要ですよね、うん、でやっぱりそういう人があのいわゆる表に立つという、うんうん、つまりこうまあフィクサーみたいな、うん、まあねいい意味もありますけど悪い意味もある中で、うんうん、そのそういうのがうまくやるっていうのもあるけど、うん、表にこう心に響く言葉で伝えるという舞台が用意されているというのは私は最もこうなんというか市民的というか、うんうん、そういう気もするんですよね、うんうん、これはね本当に素晴らしいことでああいうプレゼンをする機会が、うん、ああいう舞台で準備されていることはこの街の、力を上げていくと思います、うん、やっぱライティングとプレゼンテーション、うんっていうのは何を進める上でも、うん、ファンを作る上でも、はい資金を集める上でも、はい、大切なところなので、うん、それを鍛える場があるっていうこと自体が素晴らしくてそうですよね、うん、なかなかないこんな機会そうそう、うんでうんまあ、特にあのクラウドファンディングみたいなお金が絡んでくるとグダグダじゃダメだし、うんまあ、私はすいませんグダグダ系ですけどよかったですよ部長もすごくいやだあのみんなねあっこはね催眠にかかった状態じゃないかと思うのよ、うん、っていうのが今回本当に私のあのプレゼンでも批判ほとんど聞かないのよ、うん、でね、まあ、お世辞であったりお上手言ってくれてんじゃないかって逆にもうほん、少しはね、はい、あのツッコミ入れてよっていう、うんうんうん、ツッコミどころいっぱい残してるでしょっていうぐらいなのに、うんでもツッコミは来ないでいや、うん、よかったよかったって話ばっかりなので、うん、これはちょっとあれはね催眠状態に陥ってんじゃないかなぐらいの感じ、うん、っていうで地元の人で、うん、地元の人たちでああいう場をセッティングしたこと自体はないでしょう、うんうんうん、確かにそうかも、ねはい、テッドとか見てたりあるけど、はいはい、でこっちのプレゼンもいろんな形で行われてはいるけれども、はいちょっとした平台のこう会議室でねはい、やったりとかああいうなんかでかいステージでやることはまずなかったと思うので、うん、その辺の場の設定っていうか、うん、箱の設定っていうか、うん、それがすごいことだと思った、うん、運営に関しては初回ですから、はい、もっともっと工夫する面はもしかしたらあるのかもしれないけれどもたくさんありますね、うん、だけどそういう場を作ったってこと自体が、うん、私はすごいなと思う、うんうんね、東京とかだったら、うん、要するにほら今流行ってる世界にも行ってるドリーム、プランプレゼンテーションドリプラですねドリプラとか、うん、あったりするけれどもやっぱああいうものですからね、うん、バー自体が、うんうん、こういうのはない、はい、これ今はまあそういうこういう形なんですよね、うん、だけどやっぱりこうクラウドファンディングって別にインターネットのサービスでも何でもなくて、うん、別にそのリアルなそのあれでもいいわけですよ、うん、もう一つ言えばそこに企業がついてきて、うん、何らかのアクションにそのプレゼンいいものは例えばなんかその場で支援するとかっていう企業の活動とかもワンセットになっていてもいいと、うんはいはい、私団体で出るということはまあできないうん、個人のやっぱりものだったり、うん、パブリックのものであることが、うんまあ、参加の条件であるとすれば、はい、その場のこうステージというものが、うん、とそういうふうにこう育ってくると、うん、次から次にこう、うん、面白いトライとかに対して出てくると、うんうんうん、でまたこれは出た人たちが次に出てくる人たちを応援するというか、はい、そういう場にしていきたいんですよね、うん、その単発で終わるんではなくて、うん、ずっとつながっていくとい う, こう理念と思いと、うん、チャレンジする精神が、うんうん、いうのにしたい正直 ね私はまた次も出たいですよ、うんうん、本当に出たい出たい、うんうんうん、出たいで次から次へと、うん、思いつきのアイデアっていう話ではなくて、はい、まあ夢とかの一か、うん、ちゃんとしたものであるんだけどもやっぱ自分の事業の構想を固めて、うん、やっぱみんなの前で披露したいし、うん、応援もらいたいっていうのがあるので、うんうん
やっぱ何回もトライしたい。本当そうですね。でもそれ分かります。でそういう人がもっともっと機会を増やして、うん、やって、うん、でだからまさに予選会とかあっても全然 OK だと思うんだよね、うんうん、それで、決勝に出てきましたって、うんうん、これはこのクラウドファンディング、老化クラウドファンディングとしておすすめのその事業です、商品ですっていう話だよね。はい、うん、いやもうね、だからそういうふうにこう育っていくっていう、うん、まあ、最初の生み出す作業がようやく今回できて、うん、そしてこれをこう育っていくということ自体に、うん、多分すごくこうまだまだ我々が見えてないところにたくさん価値がこう、うん、ひっついてくるような気がするんですよね、うん、でゆくゆくはそういうものがトライできる場があるということは、うん、その お金が今とりあえずないけども、ひょっとしたらそこで通るものを作り上げるものがあったら支援するものが出てきたりとか、今までとのアクションではない方向プランの形でそういうアクションが生み出せるようになれば、こんな面白いことはないなと、そういうふうに思うんですよね。誰のパワーバランスもないんですよ、あの場では。確かに確かに。なんかもうすでに出たいって方ってもういるんですか？います、います。資料を送ってこられてっていう方もいらっしゃって、で、まあ、ただプレゼンをですね、うん、見ていただければ分かると思うんですけど、はい、まあ、かなり仕上げてくる、うんうん、落としどころまで、まあ、その先のステップとしてはもうランディングページじゃないですけど、うん、そのどこまで落とし込むのかっていうのはまだ検討する余地がたくさんあるんですが、はい、まあ、しかしながらそのプレゼンの対する理念とか思いとかっていうのは、まあ、一通り皆さんこうカチッと固められているという状態でしたので、うんうん、まあ、あの状態まではまあ皆さんこう続いてこうみんな行けたらいいなというふうに思ってますね。まあ、お金はまだぼちぼちですけども、はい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 、ただまあいいんです。場がやっぱりこう温まっていくというのが最も重要なことだと思ってますので、うん、そうですね、みんなに愛される方が大事かなと。確かにまずはね、まずは、はい、そう思います。あれ、あの場所ってですね、僕一応なんでしょうね、いろんな立場でいろんな仕事関わってて、うん、バンドの人とか投資家の人たちもあるんですけど、うんうん、あそこでみんな何を見てたと思います？登壇者の本当に何を見てたか。すごいビジネスプランがいいとか悪いとかって評価してたと思います？ああ、そうですね、思わないです。多分ね、貝原さんにしても秋竹さんにしても何喋ってもわけわかんないことを、もうこのラジオぐらいわけわかんないことずっと秋竹さんがしゃべ、プロデューサーじゃねえやディレクターが喋ってても刺さったんですよ。うん、そう、多分で、なんでかっていうと、うん、あの場に立つ覚悟があった人しかあそこに行けないから。うん、特に1回目の最初のプレゼンター、うん、今回5人いましたよね。うん、ファーストランナーになるって半端じゃない勇気がいるはずなんですね。うん、確かに。いや、僕、私後でね、うん、そう言ってもらうとすごく嬉しいんだけど、うん、後でねよう考えたら一番回ったって、もしかしてこれ相当続いたら一番って、うん、ちゃん最初だしって思って、後でね、そうですよ、うん、いい人選だよねと思って、うんうん、思ったぐらいで、かっこいい、え、1番みたいな感じで出ていったじゃん。そうですよ、世界初でしょ。世界初多分、うん、ないですよ。で、そういう場は失敗してもいいんだって思って立てる人、うん、で大事なことはお金が集まることじゃなくて伝えることなんだっていうところで、うんうん、みんなが見てたのはその覚悟だと思うんですよね。なんかもっと覚悟して出ればよかったか。何喋ってたって言われたら、うん、だから、ディレクターは R65 の、うん、高齢者が頑張ってるコミュニティ作るのねっていうざっくりしたことを覚えてるんですけど、うんうんうん、じゃあディテールはって言ったら、うん、覚えてないでしょ、うん、あんまり。年金酒場しか覚えてない。恋愛自由ぐらい覚えてほしかった、ね、人口が増えるとか、うん、人口がどんどん作ってちょうだいってね、はいはい、そこは覚えてる。多分それでいいんですよ、うんうん、俺はこれをやるんだっていうのを伝えるための場だから、うんうん、そこだけでバイブレーション、人の感動が起きればいいっていう場なんで、うんうん、本当にそこだけをみんなが、うん、あり方だけ、覚悟だけを見てたっていう場。そう、うんうん、そう、ね、今バイブレーションって言葉出ましたけど、うん、あれやっぱりライブ感をもっと高めていくのに、うん、バイブレーションをピッとこうなんか押して、うんうん、バイブレーション来たよって表せたり したりとか、はいはい、こう一体感の、うん、
まあ、この辺渋谷氏が得意なジャンルかもしれませんけど、うん、なんかあるともっと面白かったかもしれませんね、うん、まあ、これからのどんどんこう、うん、道具が増えていくというかなっていくと多分めちゃくちゃ面白い、ね、ただね、私今回は実はすごくシンプルでよかったなと思ってるんですよ、はいはい、皆さんのプレゼンが、はい、ある面作り込まれてないっていう世界がね、実はよくてと思ってて、でもテッドとかもうテッドはまあそうないにしても、うん、でドリプラっていうのがありますけど、うん、あれとかはもうスライドを読ませる場面と、うん、それからナレーションの場面とそれから音楽も絡めてくるわけですね、うんうんうん、だから涙ちょうだいの時のオーダーなんですよ、うん、やっぱり、うんうん、結婚式みたいになるで、はいはい、涙ちょうだいの時はそういう曲が流れるっていう悲しみになって作り込んでくるのね、はいはい、ところがそれは本当に夢を語って、うん、っ共感とか感動とかいう世界だったら大音響の、うん、それで映像のっていう話になるけど、はい、ああいうクラウドファンディングとかでビジネスプランってなった時には非常に前回ぐらい今回ぐらいのが程よいのかなっていう気がしてる、うん、確かにですね、うん、私は見る手側でいたんですけど、うん、まだね見る手側も緊張してるんですよね、うん、ちょっとどういうこうなんか、うん、心持ちでどういう反応していったらいいのかっていうのがわからないので、うん、こうもうちょっと慣れてきたり、うん、あこうやったら立ってる人が喜ぶんじゃないかみたいなのが、うん、こう一体感が生まれたらまたどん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 いい場になってくるんじゃないかなっていうのは思いましたけどね。あくまでやっぱりビジネスプランとしての裏付けっていうのは欲しいわけで、だから完璧にお涙ちょうだいではなくて、もちろん感動共感っていうのがないとダメなんだけど、そこをさりげなく洗練されたものを出せるっていう風な人が強いっていうのになると、もし、うん、私もそれはそう思う。だからビジネスの場合は、うん、その後の計画表を、うん、ウェブサイトに見せたり、うん、そのフォローをずっとこうやっていって、うん、それが更新されていくみたいな、うん、そういうのも大事ですよね、うん、特にビジネスの場合は、うん、そうですね、私自分のことばかり言ったらあれなんですけど、はい、実は今回プレゼンさせてもらったじゃないですか、うん、まあ、多くの方に見ていただいて、うん、見ていただくようにもしてるし、そしたらそこでやっぱ YouTube からフェイス通じて Facebook にこうコメントが入るじゃないですか、はい、そしたら国の事業ガツンとこれについてどう思われますかみたいなのが入ってたんですよ、うんうんうん、で正直私の考えでは、うん、そのいや近くにいる高齢者たちが自分らしく自活して元気になればいいじゃん、こんな組織でいいんじゃないっていうコミュニティ作って、はい、これ全部広がればいいよねって思ってたところが、うんうん、その要するにコメントを入れてくれた人が、いや国の事業総合事業っていう今国で出してるのね、うん、でこれについてどう思われますかって今の福祉施設とかのこれから の,、はい、流れどう思われますか、うん、そこまで考えたことないしって話、うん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 、だけどようようそういうのを見てみると流れ一緒じゃんって、この国の目指すものと我々にやるとしてる、ね、うん、そういう意味ではなんかすごい逆にアドバイスがもらえて、うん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 、っていうことになるよね、うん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 、そうですね、うん、はい、それは良かった。だからああいうことに出すことによって、うん、いろんな人からまた意見もらって、はいはい、自分の考え方が、うん、いろんなところと絡められていくというか、うんうんうん、それはすごく嬉しかった、はい、コメントを、うん、こういうのでもらってもよかったですね、その場でもうみんながコメント打てると、うん、いいよとか、うん、そこが好きだったとか、うん、これ分かんないよとか、ニコ動、ニコ動、まあ、的なニコ動的な、まあ、もしくはその事務局がその喋ってる最中に受け付けて、うんうんうん、っていうのも面白いですよね。そう、それぐらいやこう盛り上げる場にしても面白いですよね、うん、時間のがやっぱ短いのもあるので、お客様っていうか会場の観客とのこうコミュニケーションが取れなくて終わっちゃったっていうのは、うん、こっちが一方通行で出しちゃったのは確かにあるので、はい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 、そこでなんかこうフィードバックを得れるような、うん、あるいは普通だったらね、うん、質問タイムなんだけど、うん、でも質問タイムで、変なね
とらわれの質問が出ちゃうと、はい、そっちに時間取られちゃうので、そうですね、うんうんうん、バランスがね、うんうんうん、だからあのコミュニケーションが何らかの形でできると、うんうんうん、面白いですよね。そうですね、うんうん、もう今この議論は私はもう次そうしようと思って聞いてますから、うん、もう本当にこのインタラクティブにして熱量が出てきて、うんうん、何かが可視化になっていくような形で、うんうんうん、金ちゃんの仮想対象系のパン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 ってあの話をするときに熱量がこう表示されるの、うん、これめっちゃすごいプレッシャーかかるよ、うんうんうん、そうですね、うん、これそれ絶対どうにかしないといけない。でもね最後やばいと思ったら原稿関係なしで訴えますからもう本当持っていった原稿をあってそれままなんか途中までさ、うんうん、あの演じて棒読みやりよっても、うん、でやばいと思ったら、うん、変わりますよその場で、うんうん、やることは今度じゃ あ, まあちょっとデポジット制にして、うん、1000円課金にして、うん、1000円使い切りみたいな、うん、その10円ずつ入る、うん、なるほど。いやそれはあのねこれがやっぱそういうお祭りありだと、うん、クラウドファンディング の, あのライブアクトはその場で出せるっていうものが それがやっぱりちゃんとしないと、現生でもいいし、うん、そのチップでも何でもいいんですよ、うんうんうん、何でもいい、うん、1票でもいいのよ、うんうん、その場でアクション取れるっていうのが観客の楽しさだと思う、うん、そうですね、もう次回それでいきましょう、うん、ちょっと何かいっぱい仕事をしないといけない気がしてきましたけど、うんうん、なんかねそこでねあのワンポイント入れたとしても、うん、本当のお金には反映されないとしてもさ、うんうん、でもそれプレゼンの良さとか、うん、あのそれぞれ感動値とか、うん、でそこで積み上げっていうかちゃんと預金ができてると、うんうん、で入れたから金払わなきゃいけないって話じゃなくて、うんうん、もう本当にこう投資はあとじっくり考えてもらっていいんだけど、はい、それもやっぱ一つの指標でさ、そうですよね、うん、そしたらあと YouTube でね、うん、だからあの5人の方が出たとして、うんうん、この人の感動値は例えば10でした、はい、8でした2でした1でしたってなれば、うん、でもそこで高いポイントって絶対それは見られることになるわけだから、はい、じゃあプレゼンも上手にしなきゃっていう話になるわけじゃん、うん、そうあれだと思うね。そうですね、うんうん、そこはそのビジネスだったり新しいアイデアの場っていうもの、うんになっていけたらいろんな人にチャンスがありますからね。あの、はい、賛否両論あると思いますけど、はい、ラーメンとかカレーでランキングするじゃないですか、はい、優勝者、はい、準優勝とか、はい、だからね次で絶対勝つって思って鍛えてきますから、うん、変わりますよね。あ、もう意識が全然変わって、うん、今回は誰が勝つ負けるでもなくて、はい、まあ、自分たちの中で、うん、あのなんとかそういうのは自分なりのものにしっかりできればいいと思っているけど、はい、月は違いますもん、ちょっと違うバージョン、うん、それでやっぱそういうのがと投票で優勝者っていうので表彰しなくても、うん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 、しなくてもここでポイント稼いとったらあと違うっていうのになるさえすれば、はい、うんうんうん、そうですね、それは燃えたいね、うん、もう出るんだね。出るんですね。もう私は出たいけど、だからあの今の回数だったら、うん、いろんな人にチャンスがないといけないから、そうだ、 だから、うん、あの、まあ、予選会とか開かれるんであれば、うん、多数の人で集められるけど、うん、もう席数枠数が決まってれば、うん、やっぱこうなるべく多くの人が出た場合で譲った方がいいと思うんだよね。その事業なんて次から次へとさ、うん、出てさ、うん、あどれもこれもそれなんか本気とかやりたい、ね、本当にやりたいことって話になるじゃん。本当にね、そうですね、やりたくてもね、本当に、うん、本当にやりたくても、うん、あと2個も3個もそんなの出してからどれが本当なんて言われるようになるじゃんまた出とって ね、 ねえ、本当それに命がけかみたいな話じゃん人数合わせで出てんじゃねえのっていう、うんうん、投資の対象なんねえしって話になるじゃん、うんうんうん、だからそこはあのでもそれが予選とかあればね、うん、もっとこう検討する機会も増えるわけで、うんうんうん、またその、ね、仮にダメだったとしても、うんうん、何かの得て帰りますからね、うんうん、その例えば事業計画のここをもうちょっとどうだとか、うんうんうん、もうちょっと説明的でなくて、うん、重いから話してくださいとか、うんうん、そこにほら予選会にさ審査員がそれ最初から会場でね多くの人が審査するのもあるかもしれないし、うんうん、予選会の段階はこれは公認会計士が入る、それどこプランナーが入る、うん、で誰が入るって、それでも事前審査の中で選ばれたものとしてもいいと思うし、うん、ああそれいい、ではもう事業プランに関してはがっちりですよ、はいはい、それこそ銀行が入ってましたとか、あそれいいです ね、 ねチームでやってますよね、うんうん、まあ、やり方はいろいろあると思うけど、うん、
そういうなんか本当の本選の時に一応プラン的な裏付けは取れてる、計画もしっかりしてる、その上で、国王の場は熱量だけを感じてほしい、思いだけをここは重視してみてもらいたい、まあ、それによってそのビジネスが他の場に出た時もやっぱりスキルは上がってきますからね、絶対上がりますよね、上がりますよね、いろんな人からいろんなこと言われる方がいいですね、やる前ですか、そうですよね、楽しそうやね、普段は楽しいと思いますよ、今後だからまあなんとか生み出しましたから、本当ですね、まあ、そうなると今度エントリー料が取れるしね、エントリー料をみんなで課金しちゃいます、そっかリサーチャー渋谷の怒り来ました、今週もちゃんとやります、お盆も来た、はい、お盆も来た、眠い眠いのは別に怒りじゃない眠いから怒ってないよっていう、はい、じゃあ今日特に説明いらないですね、はい、あのいつも通りです、はい、じゃあ今週の怒りはこちら、はい、今日サクサクいきますね、まあいいや、ね、はい、今週の怒りはこちら、はい、限界を決めるな、限界を決めるな、その心はその場の通りで、というか最近ファシリテーションの講座をやったりしてるんですけど、ファシリテーションをやるときって一番重要なのってファシリテーターの存在なんですね、でファシリテーターがこの場はもう無理だって思った瞬間にその場って崩れるんですよ、はいはい、でプロジェクトもリーダーがもうダメだって思ったら崩れるんですよ、そうだ、会社も経営者がダメだって瞬間で壊れるんですよ、ですね、で自分の限界決めるって大体自分なんですよ、はい、でその自分の限界をさっさと決めちゃうとどこにもチャレンジできなくなるから、自分の限界を自分で決めないでそれを突破しようと、でこうしたらいいよねっていうのが自分の世界観の中だけでしかデザインしてないんですね、はい、その側にある世界が外にある世界があるんだっていうところに立つと今目指しているところが通過点にしか見えなくなるので、はいはい、そういうアプローチをクラウドファンディングとかに登壇する人たちにも持ったらいいなって、あ、でその限界点がさっきちょっと話聞いて3つです3箇所にあるなって思ったんですね、1つは運営側としてここが限界ですっていうのを決めない、はい、もっと面白くしていこうっていうのが1つある、で登壇者は登壇者としての限界を超えていくっていうのがきっと必要だなって思ってて、何かっていうとあの場のプレゼンテーションを上手にやるっていうんじゃなくて、いつでもあのパフォーマンスを出せるようになる、そうだね、ある日突然どっかの偉い人が、お前何やりたいのって1分間だけ話聞いてやるってことが本当に起きるんですよ、やっていけば、その時にあそこまで感動的に情熱を持っていつでも喋る準備ができてるかどうか、それって限界を超えていくことっていうのが必要だと思うし、で聞き手はそれを見抜かなきゃいけないんですね、この人は作られたものなのか本物なのか、いや分からないし呼ばれたから来てるんだっていう世界じゃなくて自分はこの人たちの命を握ってるんだっていう立場にちゃんと立つかどうかっていうの で、ね、シフトするかな、そうね、そのファシリテーションですよね、あの場の、まあ、私はそういうところまで、話してなかったけど、でも例えばあなたが運命を持って決めるかもしれないという、客の方々のやっぱりこう立場をですね、明確にこうした方がいいですね、そうですね、すると観客も楽しめる、楽しめる、それとあともう一つ思ったのはやっぱりあの場から降りて後、やっぱりこう、そういうところの集まりというか、やっぱりそういうのもやっていった方がいいなと思って聞いてたんです、今渋谷氏のお話を聞いてたんですけど、あのやっぱりまた進化しますしですね、いろんな観点また増えてくるっていうのがあるから、ぜひその段から降りた後も、なんかその定期的にそういうのを、まあ、4ヶ月に1回なんですけどね、あの北九州ローカルクラウドファンディング、まあ、その間とかちょこちょこそういうのもやっていって、新しくこう立ちたい人たちと交流も持ちながらやっていったりとかっていうのはやりたいですね、そうですよね、そういう場もね、そんな感じの今週の怒りでございました、ありがとうございます、ドリプラで紹介の頃に出た鶴岡秀子さんっていう人が、伝説のホテルっていうことで、出てね、それでホテル事業やりますっていうことで出たんだけど、この人あたりは、
毎回10分間の話で寸分たがわず同じ話ばっかりできるような人、はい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 、なんでそんな練習したんだっけ、練習してない、うん、で人前で1000回ぐらいそのことばっかり喋ってるから、っていうなんか擦り込み、うんうん、自分に擦り込みがなっちゃって、はい、これ上場したんだよね、へその話だけで、でその伝説のホテルって結局できなかったのよ、はい、うん、できなかったの、はい、できなくて一時、そのホテルはだからね、上場して資金稼ぎしようと思って、うん、なんかブルーシートとかいうのがあるの、上場違ったかな、ほらジャスダックとかあの、うん、と同じジャスダックって言ったね、ジャスラックは音楽やね、ジャスダックなんかでね、上場したりしたことあるのよ、うん、だけどで資本金が2億円ぐらいまでいったんじゃないかな、2億円じゃない、でも最後あグリーンシートに上場したのよ、はい、で資本金を4億3957万円までいったのよ、はい、だけどそれをいきなり100万円未数税したの、金集まんなくて、でそして最後現金残高が、グループの現金残高が、うん、2014年10月で46万9千円、どこ行ったんですか、知らないけどでグリーンシート上場廃止、うん、でそのこの波がね、うん、このプレゼン力だけでこんなことになってるわけですよ、すごいですよ、だから星野リゾートの、はいはい、やってたホテル、はい、星野リゾートタラシマ、はい、あリゾートタラシマ、はい、ここを一号店としてやりますって言って、はいはい、結局これ半年後に断念撤退なんだけど、はい、だけどそういうところまで動いちゃうわけよ ね、プレゼン力で、うん、人間力プレゼン力ですよね、うん、だから本当にこう自分で資金集めしようと思えば、うんうん、そのぐらいまでできるわけだし、ね、しかもドリプラーって言ってその世界でこう今でこそなってきたけど、1回目にどんな馬の褒めとは分からないイベントですよ、でねそこまでなっちゃう、はいはい、本当だ、プレゼンのでもね、うん、威力ですよね、うん、本当にそこって僕見る側の問題がすごいあると思っていて、うんうん、そんなに不安定な経営をするところに投資しちゃうっていうのは、うん、投資側の見る目のなさすぎっていうところがあるんですよ、うん、でそれを騙しちゃうぐらいのプレゼン力があるのは当然認めざるを得ないんですけど、そうですよね、プロ対プロの戦いわけじゃないですか、うんうん、でそこのせめぎ合いで勝ったっていうのは確かに間違いなくて、そういう意味ではそうそうか、まあ、見方によるんですけどね、うんうんうん、本当にね普通のおばさま、どこでどうなるんだろう、うん、普通のおばさまなんだけどね、うん、でも何か心をつかむ何かを持たれてるんですよね、うんうんうん、で僕有理論っていうイノベーション理論を教えたりとか教わったり、うんまあ、今も研究したりしてるんですけどね、うんまあ、僕に教えてくれてる中取さんという方から言われたのは、うん歌手の人と話したんですって、うん、で歌手の人は毎回毎回同じような、うん、同じように歌ってるように見えるじゃないですか、はい、だけど感動させられるんですね人を、うんうん、でなんでそんなに人を感動させられるかっていうのを質問したんですって、はい、で確かに歌手も同じだし音楽も同じだけど私は同じ歌を2回は歌えないって答えたんですって、うん、1回1回が魂のこもったその1回きりなんですって、うん、だから人は感動するんだって、うん、その状態に持ってって話せてるプレゼンターはやっぱり強いんだと思うんですよね、うん、でテープレコーダーみたいに思い出して喋る、うん、例えば校長先生の朝のお説教とか学校の社会科の授業みたいな感じだと寝るんですよみんな、うんうん、確かに確かにだかその差はあるんじゃないですかねプレゼンターとしてプレゼンターとかはやっぱりこう人前で話すこともいいので、うん、あれじゃないですかやっぱ漫才っていうのはすっごい最初今回の1回目も、はい、どうもーっちで出ていいかねとか言ってくれたけどいや本当にその場その場で、はい、調子によって違うし、はいまあ、その中でも真面目に練習はもちろんしたことないし、はい、できないんだけどもやっぱ落語、うん、とかは、うん、すごい参考になるし、そうですね、でしかも落語って同じネタ使うじゃないですか、はいそうですね、古典落語と、はい、同じものを使っても、はい、その人によって全然違う表現ってことで、そうそうそうであれなんかすっごい
勉強になるっていうか、本当ですよね。僕も、真打ちやってる人友達いるんですよ、うん、落語家で、で、うん、教えてもらったんですね、喋、うん、り方って、うん、で自分がちゃんとその情景を見えてないと伝わんないんだって、うんうん、で紙芝居を切るってやるんですね、うん、右向いたら、右側向いた時は受ける時かなって、うん、左側いたら入る時だったかな、逆だったかもしれないですけど、うん、でその右を向いて誰かと受け答えした時の誰かを話し手さんは見えてるんですね。で本当にそこにあたかもいるかもように話せるんですね、うんうんうん、でそれをやっていくと聞いてる側何が起きるかっていうと、うん、確かに物理的には演者さんが真ん中に座って話してるんですけど、うんうんうん、もう映画のワンシーンみたいに想像力が膨らんでて映像になっちゃってるんですね。わかります、わかります。で、すごい不思議な空間なんですよ、うん、ですよね。そうなんだね。ゾワってする時ありますもんね、やっぱりすごい、やっぱりそういうプロがこういう演じてる時って、うんうん、今メッセージを来ておりますよ。はい、前回の村上智子さん、前回のツッコミ入ってませんけど、はいはい、それってのおひねりみたいなもんなんでしょうかって、ドネーションあれトトトトト、あの、あー、そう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 、ね、おひねり、おひねり、あー、そっか、うん、例えばクラウドファンディングとかは、うん、まあ、いわゆるリターンっていうのがあるんですね、うん、何らかのものなり、うん、お礼なりっていうのが入ってくるので、うん、まあ、こういうですね、購入に近い寄付みたいな、うん、寄付ね、あと、コンテストとかもとかってことで、まあ、コンテストいいですねって話だし、うん、あと伝説のホテルについて、うん、なんかリンク送ってくれてるので、レジェンドホテルっていうのが、あ、後で見たい、送ってきますね。でも村上智子さんはね、オープニングは聞かれてないみたいですね、まだ。よかったね、よかったですね、今のところ、はい、ね、そっか、はい、うん、でなんか今スポ怒り喋ったよ、たで、うん、どうしたでね、あと、まあ、後半4分の1ぐらいの時間になりましたけど、はい、これをね、うん、でもどうマーケティングするかっていうのはあるんだよね。そうだ、うん、そう、それ意味で言うと、うん、僕が最近ぶつかってる壁でもあり、ああいうとこのプレゼンターの皆さんが寄付からビジネスに変えるっていう瞬間があるんですね、うん、みんなのためにから、うん、みんなのためにやるからこそお金をも稼がなきゃいけないっていうフェーズが必ず来た時に、超えなきゃいけない壁として、自分の本当の価値は、価値がある部分、これでちゃんとお金をもらうっていうこと、うん、最初やっぱり試しやるじゃないですか、はい、だから無料になっちゃうんですよね、うん、本当の最初は、うん、お勉強も含めてだから、うん、まあ、フリーって感じ、はい、そっか、でもあるタイミングでちゃんともらわなきゃいけなくなるんですよ、うん、はい、でその壁をどう突破するか、突破させてあげるかっていうのは、うんうん、みんなで突破していくかっていうのは、このライブアクトの世界でね、ライブアクト観客として来るときに、ただ、うん、いろんなフェーズがあると思うんですけどね、うん、だ、あのライブアクトに来ることもいつかお金をもらわないといけなくなるぐらいになるかもしれないし、うん、会場運営費だって必要になりますし、うん、クラウドファンディング自体は運営しなきゃいけない、うん、で登壇する人たちも最初はじゃあ1円もらったらちょっとっていうようなレベルで小さくやれるかもしれないけど、うん、でかくなっていったら桁が明らかに変わっていく、はい、もしくは一個一個のサービスでお試しイベントじゃなくて、うん、ビジネスサービスとして提供しなきゃいけない、うん、それはやっぱ目指すべき姿でそうなきゃいけないと思うんですよ。なんつうかな、そうやってクラウドファンディングやってる人たちはその資金集めためにやってるってビジネスでやってて、でそれを運営してるのはボランティアだなんてことはありえない、うん、そうですね、でそういうのを運営する人こそ、あ、こういう儲かってるねぐらいって言われるぐらいの、はいはい、そう思うことをしないといけないし、うん、とは思います、うん、絶対そうだ、うん、だから1人5000円とか、はい、もちろん1万円とか、はい、要するに参加費として払えるぐらいのものをつってもいい、もちろん2000円でも1000円でもいいんだけど、うん、そうですね、どっかの段階で、うん、その有料にして、はい、で、まあ、それに見合った会場を誰さえすればいいわけだからね、そう思います、うんうん、ちっちゃな会場でも会場をしっかり飾り付けるとか、はいはい、すれば見栄えになるものになるし、うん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 、とは思いますね。そうですね、運営にしていくためにはボランティアの限界というのがやっぱりあります、うんうん、はい、ある程度からすれば、まあ、その前向きに進んでいくためのステップ、うん、そしてその実際のところに行くというのは大事ですよね、はい、うん、大事です。
あると思います。だからこのクラウドファンディングの、マーケティングもそうだし、うん、それが出た人の、うん、個々の人のマーケティング、うん、あの、うん、しゃべって終わりで、じゃあそのあいい記念になったと勉強になったって話になって、はい、本当に自分が今度資金を集めていくっていう、はい、ことも必要になってくると。そうですそうですね、そのリアルにそれがずっと動いていくというか、それが、うん、を皮切りにだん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 こう成長していくのを見せていくとかっていうのも、もちろんそうですよね。またそのどこかでまたその場所があって、うん、次はこうなりましたとかっていうのも面白いです。ただそこでシビアに一つ言うと、うん、今回登壇した人たちがどういう絵姿で成長していくかはまだ誰も知らないんですね、うん、だからローカルクラウドファンディングに登壇した結果ビジネスになるっていうことは、うん、抽象論ではみんなそうだねそれいいよねなんですよ、うん、じゃあ具体的にはって言ったら進めない人の方が9割9分って感じだと思うんですね、はい、だから細くても小さくてもいいから、うん、誰か一本何かでビジネスをちゃんと成立させていくっていうのを、うんうんうん、この1年内に作んなきゃいけないっていうのが、うんうん、そうですね必要だと思う。 そうだ、それでちゃんとお金回ってるっていう、うん、R65、 うん、R65 はね、うん、だから本当、クラウドファンディングメニューとしてね、うん、まだ提示してないんで、うん、まあ、10月ぐらいからの、資金の募集になると思いますけど、うん、その時にしっかりとしたものを作って、うん、で実際いくらのお金が集まって、うん、そして実際に、事業としてしっかり回ってますよっていう形を見せなきゃいけないと、うん、でその責務はこのクラウド、あのライブバックとをやった以上、まあ、登壇した以上はその責務があるんだろうというふうに言ってます。あくまで何百人で来てますから ね、はい、そうですね、その人たちの期待を裏切らないということは必要なんだろうとは思ってますね、はい、うん、そうです。この10月のタイミングでまた何かアピールしていきたいとか、うんうんうん、継続的なものだとか、うんうん、そしてその、まあ、工事をね、うん、進めていく中でそれが公開されていくとか、うん、まあ、どんどん巻き込んでいくようにまあでもここで、では R65 なり秋田家が出て喋って全然話にならないって言ったらこの北九企画会議って何もいいのって話になっちゃいますからね。本当ですよ、ね、これだけメンバー揃っててそうだ、え、その本体がダメだしみたいな話になっちゃうんで、ね、うん、それはちょっといかんでしょう、うん、頑張りましょう、うん、あと実践家の集まりですから、うん、そうそう、だからこれからもだからそういうのを時間12月に目指すような人もここに出てもらってその意気込みを聞いてっていうのがね、いい、ぜひあっていいと思うんですよね、うん、いいですね、うんうん、ぜひぜひ、うん、まあ、マーケティングの観点も、うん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 、もう出たいっていう人が生まれてくるでしょうから、その時に出たいのは最初こうちょっとここに来られて、うん、来ていただいてゲストに来てもらって、うん、前振りの話をして、はい、いいじゃないですか。それからね、うん、本当に登壇するという、うんうん、いいですね、うん、まさに、はいはい、ということで今日のまとめを、はい、お願いします。今日私がなんか相当喋ったっけ、いいよまとめてくれて まとめられるんでしょまとめてくれていいですか。じゃあまとめましょうか、うん、はい、先週北九州ローカルクラウドファンディング行いました、うん、これ多分北九企画会議というか北、うん、まあ、この町で何かやっていく時の大きな節目として、うん、はい、ローカルクラウドファンディングを行いましたと、うん、でやっぱりそこに立つというのはロジックだけじゃなくて、ロジック必要なんですよ、うん、ロジック必要な上で覚悟を持って、うん、この町で何かを起こすんだっていう、それをメッセージとして伝えていくことなんだと、で、はい、これをいかに継続していって発信できるケースを作るかっていうのが、うん、この1年間の課題であり、うんうん、絶対に超えなきゃいけない壁っていうことですね、うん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 、なので、まあ、それを向けて町をチームにしてみんなでやっていきましょう、はい、うん、そうだ、はい、じゃあベイビーステップ、はい、ベイビーステップは、ベイビーステップはクラウドファンディングで皆さん、うん、我々もあれだって見てて、はい、はい、います。じゃあもう一回見ましょうって言いますね、はい、クラウドファンディングをキーワードにしましょうか、うん、はい、キーワードですね、クラウドファンディング、はい、さあということで、まあ、中間ということで27回目ということで、はい、今までの総括という意味でもクラウドファンディングについての話題を、はい、取り上げまして、うん、これからのまた新しい方向性というこの番組の方向性を反省しましたということですが、うん、まあ、だいぶ夏もね、お盆になりまして、
暑さも収まってくるでしょうから、うん、いよいよこれからは、はい、ザクザク儲けの時期が来ると。そっかということですかね。頑張りましょう。秋の、うん、はい、収穫の時期、実りの秋、うん、収穫の時期、うん、はい、それでじゃあ今週はこのあたりでお別れいたしましょう。はい、ごきげんよう。さよなら。さよなら。